回は白ジョ部員13名による特別ルールの18ホールストローク対決。優勝賞金は50万円。参加する選手はプロテスト合格を目指す強川女子ゴルファーたち。戦いの舞台は静岡県にある朝霧カントリークラブ。名将富澤製造が設計した戦略性豊かなコースです。今回のルールは各ホールにドラコン、ニアピンを設置した特別ルール。果たして優勝するのは誰になるのか。3ホール目までの結果はこちら。オリモ選手はこのままスコアを突き放すのか。怒涛の3連続バーディーです。3番は高低差約12ヤードのショートホール。打ち下ろしの分、横風が距離感を狂わせるので、風と番手のジャッジが鍵となります。ナイスです。ナイスです。ありがとうございます。ありがとうございます。かあ、めっちゃいいショ。いや、ミキさんですよ。ミキさんだ。やったー。やりたら俺なんだよ、ね、でかでかめっちゃ今日1でかく今日じゃあ1もしかしたらさ4回チャンスあるもんね。やばいやつだ。やばいやつギネス1日目4回しました。ニアピンホールですね。あ、ミキさんかな。ミキさんめちゃくちゃショットメーカーなんですよ。ニアピンはミキさんです。おめでとうございます。ありがとうございます。入れたらホールインワンです今日めっちゃホールインワン出るめっちゃホールインワン出るとてつもないルールとなっておりますうん。
ス、ケイ、ふざいます。ナイスバーディーです。ナイスバーディー、はい、バーディー言っていいのかなって。いかがですか、緊張してますか。思ったより緊張してます。慣れない感じで。あ、そうかそうか、はい、1ホール目はドラコンはなし、なし で, なしで、ニアピンはミキさんがゲットしたということで、はい、ナイスバーディーです。ありがとうございます。そうそう、おお、え、入る？やばー、ナイス、ナイス、惜しい、すごい。そうです、ありがとうございます。はい、ちょっとニアピンですよね。ニアピンです。ニアピン、やはりそうでしたよね。ニアピンでバーディーだと、うん、1、やばい、すごいですね。いやでもめっちゃ入りそうやった。自分もゼロだと思いました。ゼロはやばいですかね。ゼロやばい。そう、上行っちゃいますね。もう回ってない、回ってない、回ってない。面白いそれも。ひまわりさんすごい、すごいな。四ホールで3アンダー。でニアピンとドラコン両方取ったんですかね。確かに。そうかも。で1個バーディーとかだったら、確かに。先に失礼します。ナイス、ありがとうございます。
おいしい。さっきです。ナイスパです。ありがとうございます。ナイスです。ナイスです。あ、違う。オレイマンか。ホールインワン、ナイスホールインワン、ホールインワン、はい、ありがとうございます。すごい。全選手3ホール目までの結果はこちら。ニアピンを獲得しスコアを伸ばしてきた中尾選手、初優勝をかけて混戦を抜け出せるのか注目です。